はい、セッションで。はい、ありがとうございました。田中さんからですね、チャット GPT によるリブレオフィスベーシックマクロを自動生成ということで、すごいネタです。田中さん、お願いします。はい、私は今回楽をして、チャット GPT に頑張らせたいと思います。少し。じゃあ始めましょう。自動生成、マクロの自動生成ということで、サクサクいきます。チャット GPT によるリプレイオフィスベーシックマクロ自動生成。GPT の3の無料のやつでやってます。有料のやつは無料の制限超えちゃったので。自己紹介してくださいっていうプロンプトに対して下のこんにちはから出してますね。それっぽい文章を書いていきます。すげえなと思いました。で、例えば、軽くのベーシックマクロを使用して、日付から月齢を計算して、その結果を AH セルにセットするコードをください。月齢って月の満ち欠けのつもりで、こういうふうに書きました。で、ネットで調べた感じ、実際動かしてみるとずれたので、なんだろうなと思ってずっと調べて、こう質問してました。で、月の満ち欠けじゃなくて、何ヶ月経ったかを調べようとしてたので、そうじゃないよと、月の満ち欠けを知りたいですっていう、モッドを使ってくださいっていう指示を出して、こういう回答を得ました。で、軽くのベーシックマクロじゃ無理だよっていうんで、ネットで調べたページを参考に実装してみてくださいって書いたら、外部のウェブサイトにアクセスすることはできませんっていう回答だったので、こういうふうにプロンプトを入れてみました。ってすると、ほぼほぼうまく動いて、あと微調整して、こういう関数が出来上がって実際動いたと。で、動くところを見せした方がいいだろうなと思って、これかな。こういうのを作ってみました。これ月例カレンダーで 25. 点いくつなんですけど、まあ小数点以下は切り捨てられてほぼ合ってると。で、これが、年まで出しましょう。配置じゃない、数値。日付。いや。今年の7月14が 25. 点いくつ。明日が26。で、これ月例カレンダーと、比べてみます。これや。今日が14、15なので、26.9。で、今日が26で出てるので、まあ、いいでしょうと。誤差1未満。ゲットムーンエイジっていう関数が、これです。一応、出せてくれました。で、できました、みたいに書くと、喜んでお手伝いしますっていう回答が来ました。で、他にも Python のスクレーピングとかも試したんですけど、pip インストールでちょっとハマって、時間切れで、昨日諦めました。で、寝ました。で、困った時にヒント聞くぐらいには使えるなと。
で、皆さんぜひ遊んでみてくださいっていうことで、実際遊んでみようと思います。まだ時間ありますよね、当然ね。何時まででした？はい、大丈夫です。45分か。まあでも、時間いや、プラス15分ですね。開始自体が15分今遅れてるので、はい、16時まで OK ということで、ね、ちょっと早めに終われるといいな、じゃあ。進行的に助かります。はい。で、文章を考えてきました。これいけるんじゃないかなと思って、まだ試してないんですけど、やってみます。プロンプトをここに入れます。質問は考えておいた、これを入れます。以下は LibreOffice Basic の Web の内容を取得するサンプルコードです。で、これ、お天気サイトの時間予報修正されたサンプルコードです。いきなりです。うん。何をやったんだろう。修正してきたのか。うん。リードストリームトゥストリング。まあいいや、これで、これも考えておいたんですけど、お天気ってことで、ウェザーっていうところを切り出して、その中の P タグだけ繰り返し取っていきたいなと思って、で、どんなのを吐くかはやってみないとわかんないと。さて、これをぶっつけ本番やってみます。動かない可能性大です。デバッグはまあそこそこ大変なんですけど、シート3とかでしょうか。これに、マクロの編集でいいか。このシートのさっきテストしてたのは、Yahoo のページですね。これ消しちゃっていいんで。お天気サイトの、これだけ切り出す、これだけ切り出す。うん、動くかもしれない。で、ちょっと待ってよ。なんか文字入ってないと動かないかもしれないので、で、ツールのマクロの実行の、このシートのウェブ。これじゃ実行。うん。これは返ってこないですね。で、デバッグをします。で、ウェブ。こっから、デバッグ実行で、なんかがおかしいので、調べていくと。こうでしょ、こうでしょ。これで、ツールのマクロの実行の、なんと。止まらない。ちょっと待ってよ。ステップ実行ができない。さあさあ、どうなるか。これで実行してみようかな。で、F8 で進めていきます。
エラーハンドラーに飛んだ。ちょっと待ってよ。今、その GoTo 分で飛んだってことですか？ここが効きましたね。オンエラー、GoTo エラーハンドラー。これでエラーハンドラーに飛んでしまったので、どっかで選べたの。もう一回やってみましょう。F8 で入って、セットフォローリダイレクトする、これですね。これを、ちょっと待ってよ。ちょっとこっちで把握してるコードに入れ替えます。はい、これ、てないな。てか固まった。ちょっと待ってよ。ちょっとこれは、マウスをオーバーしてもらって。なんかすごい重くなってる。大丈夫かな？値は取れてますね。なかなかあれですね。チャット GPT 君だけではどうにもならん感じですね。そうですね。サポートにはなるんですけど、チャット GPT が嘘のコードを出してきたりするので、それを直すのは割と大変でした。デバッグもやってくれたりしないのか。それは無理ですね。実行環境を持ってないので。ああ、そういうことか。そう、チャット GPT が。で、F5 を押して。いやー、すごい重くなって固まった。見た感じ。動きそうなコードはしているので、結果を受けている変数名が XML ストリングから Web リザルトに変わったのに、XML ストリングで受けてるんで、後ろのコード動かないんじゃないですかね。Web リザルト、本当だ。そのあと、停止できた。Web リザルトですね。Web リザルト。すいませんでした。これでちょっとやってみよう。マクロの実行でいきなりここから始まってくるあれかな。覚えてくれればいいのにな、これ。よし。で、F8 していって、これは取れてるはずだけど、やっぱ重いな。マウスカントラーだけど、
ったらちょっと見よう。スタートポジション。スタートポジションのロング設定すらしてないけど大丈夫かなこれ。動くかな。ちょっと待ってよ。ブレークポイント外して、ちょっと一旦流してみる。保存して、ツールか。おぉと、そうデータは取れたみたいです。データ取れました。で、さらにやりたいのがあって、ここか、P から、ちょっと待ってよ。P タブ閉じてない。ということは、この実装に合わせて、フィードではなくて、TD だ。ちょっと間違えた。ここが書いてたけど。P 閉じを TD 閉じに変えて、P 閉じを TD 閉じに変えたら、動くかな。データツールマクロ実行。ちょっと P 閉じが復活したけど、生データを一回確認した方が良さそうな感じもしますね。そうですね。この時点でエラーを起こさせるか、Go to って聞きましたっけ、ラベル。エラーファンドですね。ウィジットファンクションするといいのか。よし。ウェブレザルトでウェザーのとこだけ欲しいから、ここでちょっと入れてみましょう。で、ツールのアクロの実行。これが生データ。で、P から P 閉じまでが欲しいなと思ったんですよね。でその外側に P はないから。インストラ、スタートポジション。P閉じで送って、この P 閉じで送って、ここも P 閉じで送って、で、終了条件とか合ってるのかな？開始終了取れるでしょ？で、
期待しているのはもう曇りとか天気だけが並んでほしいんですよね。で、マクロ実行の、これを消さなきゃ。消して、とりあえず今実行したらどうなるか。ちゃんと取れない。ちょっと待ってよ。フォントをこのスペースに変える。で、三角 P でしょ。P 文字が消えちゃうんだよな。エンドポジション、スタートポジションから数えて、これを探す。ちなみにその辺は、AI にブーブー言って直させるっていう流れじゃなくていいんですか。ああ、そっか。思えばよかった。田中さんが労働してますけど。そう、なんか普通にデバッグしちゃったら、もはやオープン AI の出番がない。なるほど。待ってよ。現状のソースコードを貼りましょう。確かに、確かに。現状が状態になりました。で、コントロールエンターで、ちょっと待って。で、スラピーで、箱、データ部分だけ。なんかこれ、とりあえずって考えよう。ちょ、上にコピーボタンがあるんですよね。コピーボタン？本当だ。いいだ。で、消して、貼って。で、保存して。これは分かんなくなりそうだから。して。マクロの実行。選べるんだよな。どこで選べるんだろう。余計なことはやってないな、今回な。ただ、無限ループだな、これ。
まあ、ちょっと枠内で完成は厳しいですね。ありがとうございます。引き続きデバッグさせるしかない。なかなか難しいですね。まあ、ちょっとこの場の結論としては、まだまだ人間には仕事があって、食っていけるぜっていう、まあ、そんなところですかね。ああ、バージョン3って点ではそうですね。はい、4とかどうなんだろう、でもこれ。そうですね。まあ、4になったら、いよいよ仕事がなくなって。うん、まあでも 4もなやってみたけどそんなに大したことはなかったあそうですかじゃあ、うん、まあでもまああの今後見守りましょうはいはいありがとうございましたはいじゃあ田中さんありがとうございましたパチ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 